ならないんじゃないかな。こんなものかな。じゃあ私帰って実験するから。じゃあね。結果見た？頑張ったんだね。もう尊敬しちゃうな。私も勉強頑張らなきゃ。
やっぱ、あたしだよ、あたし。ほら。どうしたのって、決まってるでしょ。バイトよ、バイト。そりゃもちろん。だってあたし、勤労少女だもん。私、今親戚ん家に居候してんの。私ん家って父一人娘一人なんだけど、父さんが病気でずっと入院しててさ。もちろんおじさんたちは親切にしてくれるよ。だけど厄介になりっぱなしってのも肩身が狭いでしょ。だからさ、自分の食いぶちくらい自分で稼いどかないとって。ってわけで逆境にもめげずたくましく生きてるのだ。清く正しく美しくなんてね。あ、ごめん、私そろそろ戻んなきゃ。それじゃまた今度ね。より応援しちゃうかな。すごいわ、フヌーノ君。私たちのクラス優勝よ。あなたがすごく頑張ってくれたものね。遅くなっちゃった。なんだ。へえ。秘密。うん、すっごい楽しみ。これこれ。
これよね、これが映画よね。最高だったね。ほんと、もう最高。あれで主人公も巨大ロボに乗ってメカ戦になったらもっと良かったな。すっごく楽しかったね。新しい研究のアイディア思いついちゃった。じゃあ私帰って実験するから。じゃあね。どうなってるのかな。